とは思うよ。無傷かは分からないけど、俺と会った時あいつはもともと姿を消す気でいたんだ。ただ問題はこれから先の話だな。楠本玲子に裏切られたと知った今、桑名がどう動くつもりなのかまるで分からない。俺なら裏切りは許さねえ。桑名もそう考えるんじゃねえか。裏社会を長く生きてりゃ当然の発想だ。今頃楠本玲子を付け狙ってるとかよ。ああ確かにそうかも。星野君と東は江原の奥さんに会ってきたんだよな。ねえ、ただ収穫はほぼなしですね。奥さん、江原からは特に何も聞かされてなかった。4年前に一人息子が自殺しちまって、それっきり江原と同居するのを拒否してるらしい。離婚してないのは手続きする気力もねえからだ。敏郎君と暮らしてた時のまま同じアパートに住み続けてるみたい。僕らも仏壇にお線香だけあげさせてもらいましたけど、その間もずっと無関心な顔してて。江原が痴漢で捕まってることには何か言ってた？興味ないそうです。その裏で息子の仇を討ってたかもしれないことは？三越場の殺害動画も奥さんは見てない？見てないって言ってました。ええ、マジで？なんていうか、ほんと取り付く島もない感じ。せっかく横浜まで来たってのに冴えねえもんだ。美人町で RK は今どんな様子？どこ行っても我が物顔で歩いてるぜ。遠巻きにじっと見てきやがるから視線が鬱陶しくてしょうがねえ。おまけにあいつら偉人町に根を下ろす気でいるみてえ。うちの息がかかってる店に嫌がらせしてきてる。嫌がらせ？ああ、堅気の客と思ってると食い逃げするわ、難癖つけてくるわで商売を邪魔してくるんだ。でそこへ別の野郎が助けてやろうかって用心棒でせびってきやがる。まるっきりヤクザのやり口じゃねえか。それも随分昔のな。今極道がそんな真似すりゃ暴対法で一発アウトだ。相馬はあいつまだ偉人町にいそうか？いや、あいつの情報は全然でな。偉人町にいるとしても地下にじっと潜ってんだろ。相馬は阿久津と違って出たがりじゃねえ。見つけ出すのはかなり骨だぜ。公安の手を借りてるならなおさらです。よほどのことがない限りもう尻尾を出さないでしょ。みんなの報告はこんなとこか？そのようですね。では僕はもうこれで、引き続き桑名さんの情報を集めたいと思います、うん、ちゃんと無事でいるといいんだけど。つくもさんも杉浦さんもしっかりやってるんですね。ああ、それに引き換え今回影薄いね、星野くん。弾持ってるって空手の腕も全然生かされねえしな。僕は縁の下で力を発揮するタイプですからね。じゃあそろそろおいとまして神室町に戻ります。東さんはごゆっくり。この後はどうする？多忙、今夜はもう上がりか？なら鉄道が止めてくれるっつってたぜ。ああ別に構わねえ。どうするよ。じゃあ一晩止めてもらえる？お言葉に甘えて。八神、俺はしばらくこっちに残って兄貴と動くぜ。お前らに手貸してやるっつってんだ。どうやらでかい敵らしい。ここで抜けちゃ男が廃るってもんよ。やあ多忙、鉄装がドローン飛ばしてみせろって言うもんでよ。自分らの島を上から見んのは初めてだとさ。わあ面白いもんだな。俺も今度自分の買うわ。
八神さん、もう偉人町でやれることは全部済んだ感じ？ん？いや、どうかな。本当？じゃあよかった。つくもくんがちょっと八神さんに見てもらいたいものがあるんだって。つくもくん上にいるからすぐ行ってくれる？つくもくん、八神さん来たよ。何かあったのか？いい、八神氏が桑名さんに託された例のペンダントの件で。あれはですな、どうやら入れ物に過ぎなかったようですぞ。入れ物って何の？中に入っていたのはこれです。割れたペンダントの中にこの SD カードが仕込まれてたんです。そして中には動画データが入っていました。動画データ？内容は？江原が三越場博を殺害していたあの動画です。追加のシーンがあるわけでもなく、以前我々が見たままの。でもおかしいな。桑名はそれを渡すためにわざわざ危険を冒して俺と会ったんだ。実際そのせいで RK の襲撃を受けてる。なのに中身はネットで拡散済みのあの動画だけ？ええ、ただしこの中の動画はコピー元のオリジナルデータです。ビデオで言えばマスターテープ、フィルムならネガに当たる合成などいかなる加工も入ってます。どういうこと？なんでそう言えるんだ？実はこの SD カード自体が非常に特殊なものなんで、普通に店で買えるものではなく書き切り型媒体と言われるものです。例えばデジタルカメラで何かを撮影した際、この SD カードに記録された画像は加工も消去することもできません。その特性から鑑識が事件現場を撮影するときにも使用されます。つまりこの三越場殺害動画は加工されてないと言えるのです。じゃあ今度の控訴でも証拠になる？ええ、検察や裁判長に交渉する余地は大いにあるかと。少なくとも出所不明のネット動画とは一線を画します。ねえ、もしかしてそれだけで今度の裁判勝てちゃうんじゃない？そこまでは保証できません。でも桑名さんが危険を冒した理由はこれで説明がつきます。この中の動画はたった一つのオリジナルだから、信用できる人間にしか渡せなかったんですよ、八神氏。桑名はこれを江原に渡してくれって俺に言ってたんだ。ええ、ですが事前にペンダントを調べられることは当然予測してたはず。桑名さんはおそらく八神氏にこの証拠をどう使うかも含め全てを委ねたんじゃないでしょう。公安に追われる桑名さんはもう明日をも知れない身です。どうやってもそれを江原さんに渡せなくなるかもしれない。だから全て八神氏に託したのですよ、きっと。なら俺の答えは決まってるよ。俺は三越場殺害に関わった連中全員に法廷で光を当てる。江原や桑名、その教え子たちにな。それが公安を表に引きずり出す第一歩になる。この SD カードはその突破口になりうるものだと思います。八神さん、爆発に巻き込まれた甲斐があったね。だな。すいません、あのマッツンか、なんでここに？さっきミスケンの奴らに聞いて、八神さんがこの探偵事務所にいるって。何かあったのか？ちょっと茜がやべえ連中とつるむようになってさ、それで八神さんには話しといた方がいいかなってことがあって。少し込み入った話のようですね。どうぞ座ってください。茜ってお前がよく一緒にいたあの子だよな。やべえ連中とつるむようになったっていうのは？最近東京から来た半グレ、 RK ってやつらにナンパされたみたいで。なるほど、
それで？チヤホヤされているうちにいらねえことまでベラベラ喋っちゃったらしい。八神さんのこととか。まあ別にそれぐらい構わないけど、でももう RK には関わらない方がいい。あいつらの幹部は組抜けたヤクザたちだ。やっぱやべえ奴らなんですよね。どうした？アカネ、そいつらに聞かれたらしいんです。八神さんが一番可愛がってる生徒を教えろって。それであいつ高田の名前を出したらしくて。なんだと？アカネもさすがになんかまずいと思って、その後俺に電話してきたんす。八神さん、なんか RK と揉めてんですよね。もしかして高田が狙われるなんてことあります？高田さんと連絡つくか。それが電話繋がんないんです。アカネの方は？あ、そっか、電話しています。もしもし、まっつん。アカネ、お前今どこ？三越葉先生のところ。は？ RK の人たちと一緒に三越葉先生の死体が見つかった建物に来てるの。なんで？まっつん、もう八神と会った？え？なんでそれを？八神だ。そっちに高田さんは？いる。八神さん、高田です。助ける。八神か？遊びに来いよ。場所はわかんだろ。誰だ？誰でもいい。すぐこっちに来い。早くしないと高田ちゃんにいたずらしちゃうぞ。やめろ。どいつもだ。来たら教えてやるよ。分かってんだろうが、サスにチクったら俺らは消える。重慶たちは死体も出ねえ。お前ら自分が何してるか分かってんのか？急ぎな。なんだよこれ。マッツンはここにいろ。つくも。海藤さんと東さんに連絡して協力を頼みます。あと先行してドローンを現場に飛ばしましょう。さすが、頼んだ。行こう、八神さん。急がないと置いてくよ。もしもし。八神氏、つくもです。今ドローンが現場に到着しました。高田さんと茜さんが男たちと一緒にいます。数は約20。海藤さんと東は？連絡しました。現場に向かってくれています。わかった。よし、行こう。タボ、RK の奴らだって相馬もいんのか？それはまだ分かんない。ちょっと待った。つくもか？お揃いのようですね、八神氏。相手は人質を取り囲んでいます。正面突破は通用しません。なので僕の方で作戦を立てておきました。提案してもよろしいですか？最高だなお前。分かった、指示出してくれ。よう、来やがったな八神。仲間の助けを呼ぶとはビビってんのか？この状況でよく言えんな。そっちはどんだけ仲間集めてんだ？こんなことになるなんて思わなかったんだよ。ああ後でたっぷり叱ってやるから覚悟しろ。すぐに助けてやる。もちろん高田さんもな。どうやって助けんだ？俺を誘い出すためにその子たちをさらったのか？誘い出して
なぶり殺しにするためだ。だよな。なら俺らが正面からただ突っ込んでくると思う？なわけねえだろ。ああ、バレバレなんだよ。あいつ銃持ってんじゃねえか。ヤガミ、両手上げてこっち来い。脇の二人もだ。まあ待ちなよ。実はもう一つ奥の手があるんだ。おい、あれ。こちら異人町横浜99か。悪党どもに情けは無用。成敗いた。なんだ。ねえ、君らそんなんでこのメンバーに喧嘩売ってきたわけ？顔を洗って出直してきな。もう大丈夫だ。二人とも、こいつらにはきつめのお灸を据えてやる。もし痛いのが嫌なら目閉じてな。ってことは思いっきりやっちまっていいんですね。ああ、行くぞ。整いましたか。
だ。ありがとう。ありがとうございます。悪かったよ。いや、俺が巻き込んだようなもんだ。悪いのはお前じゃない、 RK のやつらだ。その次が俺かな。少なくともお前が謝る相手は俺じゃない。ごめん、こうだ。じゃあ、私もう帰るから。相馬。何？誰？茜戻れ！え？一人でのこのこ出てきやがった。どういうつもりだ。お前らと話がしたくてさ。実は桑名から脅迫されて困ってんだよ俺ら。はあ？あいつは楠本玲子が殺した河合の死体を隠してた。冷凍保存してんだってさ。5年もだぞ。知ってたか矢上。ああ、そのありかをネットに暴露すると言ってきてる。んなことになったら楠本さんは身の破滅。河合の死体には指紋やらなんやら彼女の痕跡が残ってるらしいんでな。ああ、でもそれが彼女のためだ。もうお前らの言いなりにならずに済む。楠本玲子は有能かつ時流に乗った権力者だ。替えが利かない。昔クズを一人殺しただけのことでなくすには惜しいんだよ。彼女も今やしがらみを受け入れたこっち側の人間だ。そいつらを守るのがお前の役目ってことか。守ってるのは人じゃなくて秩序ね。俺はそのための必要悪だ。必要悪？ああ、例えば俺が潜入でなきゃ今頃登場界のヤクザたちはチリチリになってた。そうなってたら当局はそいつらの実態を未だに把握できてなかったろうな。だから俺は RK ってネットワークを作ってカムロ町の裏社会を制御してる。むやみに叩き潰そうとするよりそっちの方がよほど安全だ。秩序の陰では必ず誰かが手を汚してるもんなんだよ。ああ、桑名も似たようなこと言ってた。ふん。奴と違いがあるとしたら俺はこの仕事を楽しんでやっている。使命感を持ってさ。俺が手を汚すたびに秩序は保たれるんだ。この国の平穏な日常に貢献していると実感できる。例えば絶対に表に出せない自分にしかできない仕事をしてる時なんかは特にな。沢先生を殺した時もか。沢陽子ね。彼女はあの時三越葉殺しと桑名の関連を疑うただ一人の人間だった。いずれ楠本玲子にもたどり着いたかもしれない。秘密を知る人間は少なければ少ないほどいい。俺はそれを瞬時に判断できた。だからもちろん正義を実感しながら彼女を殺したよ。てめえ！おっと、そういきり立つな。話がまだ済んでねえよ。なんだと？俺らは桑名に脅迫されてるって言ったろ。あいつは河合の死体をネタにお前らを殺すなと言ってきてんだ。何？だから安心しな。ここでお前らをやる気はない。だったら何しに来やがった。もうすぐ江原の裁判があるだろう。ほら、痴漢のやつ、その時に一つだけ頼みを聞いてほしい。言ってみろよ。楠本玲子の名前は一切出さないこと。別に難しいことじゃないよな。白崎って女弁護士にもそう伝えてくれ。断ると言ったら。別に、こいつは楠本さんからのお願いなんだ。え？
息子を人殺しの子にしたくないって親心、そのくらい組んでやれよ。じゃあな、話せてよかった。なんだよ、まだ帰るには早いんじゃねえか。相馬、大丈夫か？あの野郎。よかった、心配ねえ。要は絵の具ぶっかけられただけだ。そうなの？まんまとおちょくられたな。ああ、俺も判断ミスったよ。相馬がペイント弾で撃ってきたのは運が良かっただけだ。あいつを捕まえるよりこの子たちの安全が先だった。八神さん、二人とも怖い思いさせちゃったな。一つずつやっつけていこうか。海藤さん、全部いっぺんには無理だ。まずは江原の酵素で桑名とその教え子たちに光を当てる。この先公安を敵に回すなら検察も法廷も味方につけなきゃな。文句なしの真実を突きつけてさ。おお、じゃあそっちはお前の専門だ。しっかり仕事してこいや、ターボ。頼んだよ、八神さん。何？ちょっとやだ、超イケメンじゃない？急に目の色買いやがって、なんだそりゃ。まあいいじゃん。もしもし。ああ、準備してるよ、沙織さん。寝坊しないよ、いくらなんでも。大丈夫。じゃあ裁判所で。新宿駅迷惑防止条例違反、控訴審。被告人は現職の警察官江原明。前回第一審での判決は懲役6ヶ月でも、今回弁護側は痴漢の事実を完全に否定し無罪を主張する。検察が被告人の痴漢行為を示すとする主な証拠は2つです。1つは池袋から新宿駅にかけての防犯カメラ映像、もう一つは被告人の手から検出された被害者の下着の繊維。しかし弁護側はそれらを被告人の有罪に足るとは考えてません。検察の揃えた全ての証拠に対して反論を用意しています。検察側いかがですか？我々としては一審での審理に手落ちはなかったと考えます。以上です。ではまず一審で提出された池袋および新宿駅構内の防犯映像をご覧いただきます。10月7日午前7時43分池袋駅ホームでの映像です。サングラスにマスクをつけているのが被告人とされる人物です。この人物はこれから1時間以上もこの場に立ち続け、停車する電車を何本も見送っています。そして午前9時6分本件被害者女性を見つけると、その後にぴったり続くようにして電車に乗り込みました。駅ホームに立っていた人物と被害者女性が
車両に乗り込んだ時の映像です。一審の時に何度も見た映像です。手短に心得ています。被害者の証言によると、被告人は池袋駅を発車した直後から不審に動き、やがてスカートの中に手を入れてきました。そして6分後、新宿駅に到着した時、勇気を振り絞った被害者女性から逆にその手をつかまれます。ただし、今この映像に映っている痴漢は被告人本人ではなく替え玉の別人だった可能性があります。その目的は、同日朝に横浜で起きた殺人のアリバイ偽装で、つまり本件の痴漢行為はそのための狂言でありでっち上げです。一審の判決はその可能性に気づかないまま下されており、十分な審理がなされています。憶測です。弁護人の発言を裏付ける証拠はどこにもありません。問題はそこです。ええ、確かに替え玉の存在を示す決定的な証拠はありません。ですが、この可能性は検察の揃えた全ての証拠をもってしても崩せないんです。どういうことかご説明いただけますか。電車内で痴漢を働いた犯人は間もなく新宿駅のホームで取り押さえられました。その様子は付近の通行人に撮影され、日本中に広く浸透したかと思います。被告人が現職の警察官であることで、よりインパクトがあったのではないでしょうか。ホームで取り押さえられたのは間違いなく被告人です。駆けつけてきた鉄道警察に逮捕され、すぐに手の微物検査も受けています。ただし、先ほど電車を飛び出していった痴漢とは別人である可能性を否定しきれません。そのことを示す証拠があります。こちらをご覧ください。それは大型モニターに出してください。新宿駅の俯瞰図ですね。ええ、そうです。被害者女性と痴漢は電車のドアが開いた直後、駅のホームへ駆け出していきます。まず2人がいた車両は俯瞰図のここ、痴漢が逃げていく進路は矢印で表示しました。俯瞰図の薄く色が塗られている部分は防犯カメラで見える範囲を表しています。新宿の1日平均の乗降客数は世界一です。設置されている防犯カメラも非常に多い。ですが、この矢印が点線になっている部分ではわずかに死角が存在していたんです。替え玉と被告人はそこで入れ替わることができます。なるほど、その余地は十分にあったと。ええ、ですからこの証拠に基づいて改めて被告人に質問させていただきたく思います。被告人、あなたは一審判決を受ける際、裁判長にこう言ったそうですね。3日前に横浜の廃ビルから死体が出てきたはずですと。さらにその死体が三越柴博という男性であることまで言い当てた。警察もまだ身元を特定できていなかったのにです。なぜそんなことができたんでしょう。夢のお告げがあったんですよ。不思議ですね。三越柴さんはあなたの長男敏郎君の同級生でしたね。ねえ、江原敏郎君は4年前に自宅アパートで亡くなっています。自殺でした。その後被告人は敏郎君の自殺の責任をめぐって学校を訴えています。ええ、江原さん、学校を訴えた理由を教えていただけますか。息子がいじめに遭っていたとの噂があったからです。しかし裁判所はその事実を確認できなかったとしました。いじめの噂というのはネット上のものでしょうか。そうですね。その中にはいじめ加害者として三越柴さんの名前も挙がっていました。被告人はそのことをご存知でしたか。ね。では三越柴さんに殺意を持っていましたか。異議あり。弁護人の質問は本件と関連性がありません。本件は痴漢行為があったかどうかを審理する場のはずです。また三越柴博が殺害された件は現在神奈川県警で捜査中。本法廷での素人推理はご遠慮願いたい。弁護人いかがですか。三越柴さんが殺害された件は本件
事件当時のアリバイに関わる重大な事実で関連性を強く持っているものと考えます。わかりました。検察側の異議を棄却します。ではせめて手短に。さっきの質問に答えていただけたら終わります。被告人は三越葉弘に殺意を持っていましたか？もちろんで。裁判長、つまりこうです。被告人は敏郎君の仇ともいえる三越葉さんが殺された日、わざわざその時を狙いすましたように痴漢を働いたんです。結果的にそれが殺しのアリバイとなりました。しかも検察や法廷のお墨付きです。痴漢としてたかだか6ヶ月の実刑で殺人の罪を逃れられるの、それは被告人にとって手の込んだでっち上げをする動機になります。そして実際に自分の替え玉に痴漢をさせ、捕まる直前にすり替わってみせた、その可能性があります。だったら弁護人はまずその証拠を出すべきでしょう。いえ、そうじゃないですよね。刑事事件の立証責任は検察側にあります。こちらが全ての証拠を踏まえた上で痴漢が無実である可能性を示した以上、検察はそれを叩き潰さなきゃならないはずです。なるほど、いいでしょう。先ほど弁護人の言っていた防犯カメラの死角は不完全です。なぜなら被告人が逃走している間、被害者女性はずっとすぐ後ろから追いかけていました。そんな状況でもし被告人が替え玉と入れ替わっていたなら、被害者女性に目撃されたはずです。しかし被害者からそのような証言は出ていません。被害者女性も替え玉トリックの協力者です。本件痴漢行為における被害は虚偽の申告だったと考えます。異議あり。今のは被害者女性への侮辱です。女性の尊厳を傷つける発言です。